こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。チベット最高司法委員長はラダックに新たなチベット司法事務所を開設しました。主席大臣は中国の新たな民族法に関するパネル討論会で講演しました。チベット亡命議会議長は米国大使館代表団との会談でチベットの世界的重要性を強調しました。文部大臣はジョリー・フォニックスワークショップ閉会式に出席しました。国連人権高等弁務官は中国の民族団結進歩促進法の撤廃を求めました。第18期チベット亡命議会議員が初の公式対外活動を実施しました。チベットロビーデー2026年は英国議会にチベットの声を届けました。カマシンギ代表はチベット壁画展の開幕式に出席しました。チベットハウスジャパンは世界難民の日を記念してイベントを開催しました。新たに財務事務局長及び内務事務局長代行が就任しました。チベット舞台芸術館ティパーは英国文化ツアーを成功裏に終了しました。今週も慈悲の年を祝う各地のイベントを報告します。先週水曜日、石和も最高司法委員長はラダックの例に新設されたチベット地方司法委員会の事務所の開所式を行いました。石和も氏はラダックのチベット人居住地において立法、行政、司法の三権が効果的に機能する強固な地方民主制度が維持されていることを高く評価しました。滞在中には地元の指導者や関係者とも会談し、チベットの司法制度やその法的枠組みについて説明しました。さらに地元のチベット人事務所、保健センター、キャリアガイデンスセンター、メンティカン支部、ソイン、シワセルポダン、そしてラダック TCB チベット子ども村学校を視察しました。中チベット政権のペンバチン主席大臣は今朝、ニューデリーのインド国際センターでチベット政策研究所が主催した中国の新たな民族法、チベット語、文化、アイデンティティの存続に対する法的攻撃と題するパネル討論会に参加しました。基調講演で主席大臣は中国のいわゆる民族団結進歩促進法を強く批判し、同法は対外的には民族間の団結を強化するための法的枠組みとして提示されているものの、チベット人にとっては全く異なる意味を持つものであると指摘しました。主席大臣はこの法律はチベット人としてのアイデンティティを変質させ、チベット文化を虐待化し、宗教活動を制限するとともに、独自の文明を国家が定義する国民的アイデンティティへと置き換えようとする中国政府による長年にわたる政策を法制化したものだと指摘しました。本質的にこれは中国がチベットで人道に対する罪を犯し、集団虐殺を合法化することに等しいと強く批判しました。このパネル討論会には、元インド陸軍少将の GD バクシー博士、中国分析戦略センター会長のジャヤデワラナダ氏、小チベット政権チベット政策研究所シニアフェローのテンジンダルセ博士、そしてジャワハルネルー大学のシュリカント・コンダパリ居住といった著名な講演者も登壇しました。司会はチベット政策研究所副所長のザムラッテンバイエンツ氏が務めました。木曜日には主席大臣はニューデリーにあるシリック・バーガントラストの改装された事務所の開所式を行い、チベットの宗教と文化の保護、振興することの重要性を強調するとともに、印刷省の長期的な持続可能性を確保することの必要性を説きました。その後、インディア・ハビタントセンターでデリ慈悲の都市委員会が開催したダレイラマ法14世の生涯と功績を紹介する展示会の開会式に出席し、フリードリヒ・ノーマン自由財団インド事務所のシュテファン・ショット所長及びスタッフとも面会しました。先週主席大臣はニューヨーク州を経てニュージャージー州のチベット人コミュニティを訪問し、ダナンチベット文化学校の創立5周年記念式典に出席し、米国での公式日程を終えました。今週月曜日、ドマツリ定款議長はニューデリーの米国大使館政治部のマイク・レマ氏及びラダラニーク・タクリア氏と会談しました。議長はチベット人コミュニティに対する米国の継続的な支援に感謝の意を表し、米国連邦議会で可決されたチベット問題解決促進法の重要性を強調しました。また、東京で開催された第9回チベットに関する
世界国会議員会議について代表団に説明するとともに、チベット高原が持つ世界的な重要性を強調しました。また、中央チベット政権保健省のペマツォ保健大臣も代表団と面会し、チベット経済、社会、文化レジリエンスプログラムやチベット人コミュニティが直面する保健分野の重要課題について意見を交わしました。中央チベット政権文部省のウィゲンテンジン文部大臣は先週金曜日、ダラムサラで開催された小学校英語教員を対象とする4日間のジョリー・フォニックスワークショップの閉会式に出席しました。このプログラムは第17期内閣の下で就任して以来、大臣にとって初めての公式行事となりました。挨拶で大臣は幼児期からの識字教育の重要性、教員の資質向上、そしてチベット語と英語のバランスの取れた指導の重要性を強調しました。また、研修で身につけた知識や技能を教育現場で積極的に活かし、教員として生涯にわたって学び続けるよう呼びかけました。このプログラムには26のサンボロ学校及びシェルブ・ガゼロブリンから29人の教員が参加し、米国務省がチベット基金を通じて支援を行いました。国連人権高等弁務官のフォルカ・トゥルク氏は、中国政府に対し最近制定された民族団結進歩促進法の撤廃を求めました。スイス・ジュネーブで開かれた第62回国連人権理事会で演説したトゥルク高等弁務官は、この法律がチベット人を含む少数民族や宗教的少数派の権利をさらに制限する恐れがあるとの懸念を表明し、中国当局に対し少数民族の権利を損なう政策を終わらせるよう求めました。ジュネーブチベット事務所のティネチュキ代表はこの発言を歓迎し、民族団結進歩促進法はチベット人の宗教的、言語的、文化的アイデンティティを脅かす政策をさらに強化するものだと述べました。第18期チベット亡命議会による広報活動の一環として、チュラク・ジャツォ議員とゴンボ・トゥンジョブ議員は今週火曜日にインド・ジャム・カシミ州のオーマル・アブドゥラ首相と会談しました。会談の中で議員らがスリナガルのチベット人居住区に関する土地問題について要望を伝えました。これに対しアブドゥラ首相は関係当局と協議し、問題解決に向けて取り組む考えを示しました。また議員らはチベット人コミュニティに対する長年の支援に対し、首相とその家族に感謝の意を表しました。代表団はこのほか、首相府の高官らとも面会しました。木曜日には、両議員はスリナガルを訪れ、チベット公立学校の生徒や教職員と交流し、ラダックレーでは現地のチベット人行政関係者とも会談しました。一方、ダラムサラでは、カマゲレ議員とリンジン・ルンルプ博士がダラムサラチベット人居住区事務所の管轄地域にあるチベット人コミュニティや各機関への訪問を開始しました。両議員は学校、総員、文化施設、高齢者福祉施設、その他のチベット関連団体を訪問しました。生徒や教職員、地域住民との交流の中で議員らは、ダライラマ法14世が築いた民主主義の遺産、教育の重要性、チベット国内の現状、そして亡命チベット人が自らのアイデンティティと言語、文化を守り続ける責任について強調しました。6月17日、26人のチベット人及びチベット支援者からなる代表団が英国議会で開催されたチベットロビーデー2026年に参加しました。代表団は、ビキー・フォックス・クロフト氏、ローラ・カーク・スミス氏、ジェームス・クレバレ氏、ダレン・ジョーンズ氏、ステラ・クレジ氏、イアン・ダンカン・スミス氏、ジェシカ・モーデン氏など9人の国会議員と会談しました。代表団は中国の民族団結進歩促進法への反対、チベットにおける植民地政策的な基準学校制度への懸念の提起、そして第14世ダライラマ法の転生に関する決定権への支持という3つの重要課題について支援を要請しました。議会での一連の会談のうち参加者はケリー・マカーシー議員とウェラ・ホブハウス議員とも面会し、両議員はチベットへの支持を改めて表明するとともに、今後も英国議会でチベットに関する問題を積極的に取り上げていくことを約束しました。イギリスチベット事務所の釣りヤンキ代表は、参加者がチベット国内に暮らす人々に代わって声を上げ、その声が国際社会に届き続けるよう尽力したことを評賛しました。先週、カマシンゲ代表はオーストラリア・ビンディゴにあるユニバーサル・コンパッション・ダイブッドで開催されたチベット壁画展の開会式に出席しました。この展覧会では、
古代チベット仏教壁画を写真で記録した作品が展示されており、チベットの芸術的、精神的遺産に対する一般の理解を深めることを目的としています。このイベントには、ビンディゴシーのトーマス・プリンス市長をはじめとする地元の要人団が出席しました。世界難民の日に合わせて、チベットハウスジャパンは6月20日と21日の両日、東京の文教シビックセンターにてダライ・ラマ法14世の生涯と教えをテーマとした2日間の写真展及び講演会を開催しました。アリアス・ワンゲボ代表は来場者に対し、チベットの歴史や現在のチベット国内の現状に加え、中国による植民地的寄宿制学校や民族団結進歩促進法などチベットが直面する課題について説明しました。展示会ではダレイ・ラマ法14世の生涯とその功績を紹介する48枚の写真パネルのほか、法の著書の日本語訳も展示され、150人以上の来場者が訪れました。今週月曜日、トゥプテン・ツリン氏が中央チベット政権財務省の事務局長に正式に就任し、ツリン・ユデン氏が内務省の事務局長代行に就任しました。引き継ぎは行政手続きに従い、各省のファイル、記録、公文書などの引き継ぎが行われました。チベット舞台芸術団ティバは2026年6月2日から9日にかけてイギリスのオックスフォード、ロンドン、リバプールで公演を行い、1週間にわたるイギリス文化ツアーを締めくくりました。今回のツアーは、ロンドンチベット事務所とチベットハウストラストの主催により実施され、ティパにとって20年以上ぶりのイギリス訪問となりました。さあ、最大の見どころとなったのは、ロンドンのウールビーチボックスで行われた講演で、グリニージ市長のデビッド・ガードナー氏をはじめ、500人以上のチベット人や支援者が来場しました。オックスフォード、ロンドン、リバプールの各都市ではチベットの豊かな文化と芸術的伝統を披露した講演を温かく歓迎しました。ダレイ・ラマ法14世の90歳の誕生日を記念する慈悲の年の一環として、世界各地のチベット人コミュニティでは、引き続き文化、教育関連の様々な行事が開催されています。フランス・パリでは第25回チベットヒマラヤ文化フェスティバルが開催され、展示会や講演会、文化講演を通じて慈悲の精神を紹介し、約6000人の来場者を集めました。スイス・チューリッヒではジュネーブチベット事務所代表のティネチュキ氏がダレイ・ラマ法14世の理念と功績をテーマとするシンポジウムに出席しました。同シンポジウムにはダレイ・ラマ法の元特使計算減税士と研究者のギャル博士も登壇しました。一方、インド・マナリでは慈悲の年記念行事及びサガダワの一環として、ギャブジュクンデリン・タツァク・ジェルン・リンボチェ13世が法話と感情を授けました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。